ほら、こっちの記入は済んでるから、あとはお前が書いて出しておけ。そっちがその気ならもういいわ。私はきちんと話し合って決めるつもりだったのに。とりあえず荷物をまとめようと自分の部屋に入った私。だが部屋の中を見て呆然とした。なんとそこには何もなかったのだ。あなた、私の荷物はどこにやったの？ああ、早く出て行ってもらいたいからな。さっき業者に引き取ってもらった。これが明細だ。手間かけさせんなよな。そう言って一枚の明細書をポイッと床に投げる。はあ？一体どういうつもりよ。あなたにそんな権限はないでしょ。お前、俺にそんな口を聞いていいのか。捨てられたらどこにも行くあてがないくせに。まあでもお前とはおさらばだ。俺を困らせた分、慰謝料もよろしくな。私の名前は愛子、43歳の主婦だ。私の実家は昔小さなイタリアンレストランを経営していた。店は小さかったが、イタリアで修行を積んだ料理人の父の技術は高く、本格的なイタリア料理を提供していた。母は私が幼い頃に亡くなり、以後父が一人で育て上げた。父は利益を追うより美味しい料理を提供することに情熱を注いでおり、いつも財務状態は厳しい。それでも常連のお客さんたちが常に店を支持してくれ、なんとか経営を続けていた。しかし私が高校生の時に店に食材を届けてくれていた業者が突然倒産してしまい、新しい業者を見つけるのが難しくなった。そしてそのせいで店の経営が厳しくなった時期があった。その時助けを提供してくれたのは現在の義両親。彼らは店の常連であり、小規模ながら会社を経営していた。彼らは知人を通じて新しい業者を紹介してくれて、資金も貸してくれた。愛子ちゃん、まだ苦労が続くかもしれないけど、諦めないでね。また食べに行くから。義母はそう言って父に協力してくれた。母がいない分、義母のその優しさが心に染みた。父は義父に何度もお金はすぐ返すと頭を下げたが、義父は気にするな、お金はいつでもいい、おいしい料理をこれからも食べさせてくれ、妻と待ってるからと返してくれた。義両親の姿を見て、私もいつかこんな素敵な家族を築きたいと願った。数年後、店は立ち直り、相変わらずの常連でにぎわいを見せていた。義両親に借りていたお金も完済し、彼らはただの客ではなく、家族のように私たちを支えてくれていた。そんな中、ある日義両親が息子の信行を連れてきた。今日は息子の信行を連れてきたんだ。こいつがこれから会社を手伝うことになってな。記念に特別な料理を食べさせてくれ。もちろんです。今日はいい食材が手に入ったんですよ。義両親と父が話す中、信行は私に声をかけてきた。愛子さん、この店の料理とても美味しそうだね。ありがとうございます。私の名前を知ってるんですね。ああ、父さんがよく話してたからな。俺は信行って言うんだ。今日はここで食べたくて来たんだ。そうだったんですね。ありがとうございます。愛子ちゃんは何歳なの？今は21歳の大学生です。ええ、学生さんなんだ。あ、俺は今25歳だよ。愛子ちゃん、今度の休日に一緒に出かけない？え？は、はい。彼の誘いに少し戸惑いつつも、義両親の人柄を信じて彼との外出を承諾した。はじめは彼の気さくな態度に戸惑ったが、彼はいろんなところに連れて行ってくれ、楽しそうに話しかけてくれた。彼との時間を新鮮で楽しく、私は次第に彼に惹かれていくことに気づいた。
そしてとうとう彼から結婚前提の交際を申し込まれたのだ。これには父も義両親も大喜びで、その後私たちは結婚し、幸せな家庭を築いていくことになった。結婚してから2年後、息子の翼が生まれた。義両親は孫の誕生を喜び、将来翼に会社を継がせるかと冗談めかして話していた。その時はまだ幸せな未来が待っていると感じていた。子育ても一段落つくと、私は父の店を手伝うようになっていた。翼もそんな私や父の姿を見ており、時には家でちょっとした料理を手伝ってくれることもあった。しかし翼が15歳になった時、問題が起きた。イタリアンレストランを営んでいた父が病気になってしまったのだ。癌に侵されていて、すでにステージが進んでおり、余命数ヶ月とのこと。そのため店は一旦閉めることになった。それから私は父の看病に専念した。この時から夫との間に距離が生まれていったように思う。看病で帰宅が遅れた時、夫は、おい、俺の飯は、と不満げに言う。彼は家事がおろそかになっていた私に不満を持っていたようだが、私にとっては大切な父親を見ることが優先であった。そして私や翼を見守る中、父は穏やかな最後を迎えることができた。とても大変だっただろうけど、安らかに眠る父の顔を見ていると、幸せな人生だったのかもしれないと思った。しかし父の死後、いつも通りの生活に戻れないことが一つあった。それは夫との関係だ。夫はどんどん帰宅が遅れるようになり、帰りの電話もなくなった。たまたま眠れなかった私がそんな夫に気づき声をかけると、イライラした様子で受け答えしてきた。なんだ、まだ起きてたのかよ。ええ、あなたは今日も遅かったのね。取引先と飲んでたんだよ、悪いが。そうは言ったものの、私の横を通り過ぎた時にはお酒と一緒に女性物の香水の匂いがした。夜のお店で飲んでたの？ああ、場所なんてどこだっていいだろう。俺は疲れたからもう寝る。そう言って夫はすぐに自分の部屋に行ったが、あれは明らかに女性の匂いではないか。女性がいない飲食店なら、一緒に飲んでいた相手が女性だったということか。しかも家に入れてくれる生活費もかなり減った。理由を聞くと、いつも頑張っている社員に食事をおごったり、取引先を接待するからだという。しかしある日、スーツをクリーニングに出そうとポケットを点検していて、高級レストランのレシートを見つけてしまった。明細は二人分のコースのようだ。この頃から私は浮気を疑い始めた。確かに最近、私と夫の関係はかなり冷めたものになっていた。数年前から夫の私に対する扱いはまるで家政婦だ。家に帰ってきた際に口にすることといえば、ご飯の心配ぐらい。翼も高校生だし、離婚もいいのかもと考え始めた矢先だった。義父が急な体調不良で倒れたと連絡があった。私は急いで駆けつけ、病院にいた義母と医師の説明を聞いた。夫からの連絡はまだない。就業時間を過ぎているにもかかわらず、夫はかなり遅れてやってきた。お父さん、大丈夫？それがさ、悪性腫瘍が見つかったみたいで。義父の命は助かったが、医師からの診断は厳しく、悪性腫瘍が見つかったとのことだった。治療や回復の見込みは不透明である。そうか。じゃあ仕事は続けられないな。
夫がニヤッとしながら言ったのが分かった。ちょっと、実の父親が大変な時に何を笑っているの？経営者一家なら会社のことを最優先に考えるのが大事なのは分かる。しかし、夫の思惑は別にあったように思えた。笑ってなんかないさ。適当なこと言うなよ。そうやって言い返してきたが、明らかにニヤニヤしていた。後日、夫は社長に就任した。そして義父は悪性腫瘍の状態が進行して、自宅での生活が難しくなったため、施設に入ることになった。施設に入る手続きを担当したのは私だ。義母は義父の診断に大きなショックを受けており、手続きを行う状態ではなかった。夫は両親のケアをすべて私に任せた。俺の両親はお前の両親でもあるんだからな。しっかり面倒を見てくれ。俺は仕事で忙しいから。義両親は父の代から我が家にとって大きな支えだったし、本当の娘のように可愛がってくれたこともあり、私も彼らを本当の親のように思っていた。しかし、予想外だったのは義母の反応だ。義父は悪性腫瘍により体力が衰えているものの、意識ははっきりしており、意思の疎通は可能だった。しかし義母は義父の病気が引き金となり、精神的に不安定になり始めた。徐々に注意が散漫になり、家を出てどこかへ行ってしまったり、一人でトイレに行くこともできなくなった。夜中に徘徊することもあり、警察に保護される事態にもなった。これでは私一人では対応が難しいと感じ、夫に相談することに。じゃあ、父さんみたいに施設に入れちまえばいいだろう。自分の母親がこんな状態なのよ。もうちょっと真剣に考えてよ。それに施設の費用もかかるんだから。まあ、あなたが社長になったんなら、そのくらいの費用は給料から出せるかもしれないけど。ああ、何言ってんだ。俺が稼いだ金の使い道を決めるのは俺だ。ボケた親を養うために働いてるんじゃないんだぞ。ちょっと、あなたなんてこと言うのよ。それなら、お父さんたちの貯金から施設費用を出したいんだけど、手続きしてもいいわよね。施設費用はざっくり見ても月に20万になる。今夫がうちに入れてくれている生活費ではどうしたって賄えない。はあ、何言ってんだよお前。だってお父さんだけでなくお母さんも施設に入るならかなりかかるでしょ。お父さんの貯金や年金がないと無理よ。あなたからもお父さんに話してもらえないかしら。父さんの貯金だって？何言ってんだ。そんなもん俺が全部相続するに決まっているだろう。俺が社長になったんだからな。今までの父さんのものは全て俺のものだ。勝手に使おうとしたら許さないからな。そんなに文句言うならお前が全部面倒見ろよ。長男の嫁だろ。施設に入れようが自分で面倒見ようが勝手だが、俺は絶対に金は出さないからな。あなたの実の親でしょ。だからって子供が全部面倒見る必要はないだろ。ああそうだ、それなら弟に施設費用を払ってもらうか。でもあっちは子供が3人もいるからどうだか分かんねえな。夫はいきなりそんなことを言い出した。確かに夫には弟がいる。しかし弟夫婦には子供が高校生、中学生、小学生の3人おり、塾費用もかなりかかるため共働きをしていると言っていた。そんな弟夫婦に施設費用を払えというのもかなり酷だ。それを分かった上で夫は言っているのだから、かなりの身勝手だ。しかも、義両親の貯金まで使ってはいけないと。この人はどれだけ強欲なのだろうか。私は頭にきて、もういいわ、私がどうにかするわ、と言った。それから義父に相談し、
義母も施設に入居することで手続きをした。義父は不自由になってしまったとはいえ、会社をしっかりまとめていた社長だったというだけあり、冷静に判断して私にまで優しいねぎらいの言葉をかけてくれた。愛子さん、何から何まで申し訳ないね。あいつも社長になったとはいえまだまだ未熟だ。どうか信之のことを見放さないでよろしく頼む。はい、わかりました。離婚を考えていたものの、こんな風に言われてはすぐに離婚できなくなった。さらに義父は施設の費用のことは夫に言ってくれたらしい。私の貯金から出すように言ってあるから。こんな状態の義父に心配をかけるわけにはいかなくて、私はありがとうございますと答えるのが精一杯だった。さて、これから義両親の施設費用を何とかしなければならない。義父が夫に言ったとはいえ、夫がおとなしく言うことを聞いて費用を出すことはしないだろう。夫からもらった生活費ではどう切り詰めても施設費用を賄えない。当面は私の貯金を切り崩すとしても限界がある。それにいずれは離婚するとなれば、一人でも生きていけるように仕事をしなければならない。そこで私は義両親の施設費用や今後の自分のためにある計画を進めることにした。その後5年が経ち、私は腹部に痛みを感じるようになり、病院で診察を受けた。父親が癌だったので心配したが、大腸の溝が炎症しているとの診断だった。10日ほどの入院が必要だと言われ、夫と翼に連絡をすると、すでに就職して家を出ていた翼がすぐに駆けつけてきた。母さん大丈夫？ええ、大丈夫よ。特に手術しなくても10日ほどで退院できるって。そうか、それならよかった。父さんには連絡したの？まだ来てないみたいだけど。一応はね。でも、忙しいのよきっと。母さん、もう俺に気を使わなくていいよ。え？父さん、どうせ外に女がいるんだろう。昔から家にだって帰ってこなかったし。翼はどうやら昔から気づいていたようだ。ごめんね。母さんが謝ることじゃないだろう。じいちゃんたちの世話だって母さんに全部押し付けてきたの知ってるよ。そっか。もう別れれば。え？母さんは頑張り屋だし、父さんと別れたってうまくやっていけるだろう。そうね。退院したらちゃんと話してみる。そして10日後に私は退院した。とうとう夫は一度も見舞いに来ることがなかった。どうせ帰っても一人だろうな。そんなことを考えながら帰宅してみると、笑い声が聞こえた。リビングに行くと、そこには夫の姿があった。ただし、女性と一緒だ。あなた、そちら。私はなるべく冷静に話をしようとした。すると夫はにやりと笑ってこう言った。こっちは俺の新しい妻だよ。正直、俺たちがうまくいっていないのはもう分かってただろう。俺のことを全く支えてくれないんだから、妻として失格だろ。でもこいつは俺のことを仕事でもしっかりと支えてくれるから、人生のパートナーとして最適だよ。何言ってるの？お父さんたちの面倒を見ていたのは私よ。それに、あなたは今までだって翼の面倒をずっと見ていなかったじゃない。俺は社長だぞ。忙しいんだから家のことをするのは妻の務めだろ。そんなこともわからないからだな、この頭の悪い寄生虫が。そう言いながら夫は記入済みの離婚届を突きつけてきた。
ほら、こっちの記入は済んでるから、あとはお前が書いて出しておけ。そっちがその気ならもういいわ。私はきちんと話し合って決めるつもりだったのに。とりあえず荷物をまとめようと自分の部屋に入った私。だが部屋の中を見て呆然とした。なんとそこには何もなかったのだ。寝具も衣服も何もかもがきれいさっぱりなくなっていた。あの中には父の形見だってあったはずなのに。あなた、私の荷物はどこにやったの？ああ、早く出て行ってもらいたいからな。さっき業者に引き取ってもらった。これが明細だ。手間かけさせんなよな。そう言って一枚の明細書をポイッと床に投げる。はあ？一体どういうつもりよ。あなたにそんな権限はないでしょ。お前、俺にそんな口を聞いていいのか？捨てられたらどこにも行くあてがないくせに。まあでもお前とはおさらばだ。俺を困らせた分、慰謝料もよろしくな。私は夫の発言を無視し、彼が捨てた明細書を見ながら急いで電話をする。話したところ、まだ荷物は引き取ったまま置いてあるということなので、夫が記入した離婚届を持って急いで向かうことにした。背後ではケラケラと笑う夫と愛人の声が響いていた。そう、夫と一緒にいたのは昔からの浮気相手であることを私は知っていた。離婚の際は慰謝料をもらう。こちらからたっぷりと慰謝料を請求してやるぞ。そう心に決めて家を出た。それから数日後、夫から電話が来た。おい、慰謝料ってどういうことだよ。どういうことって、書面に書いてあるでしょ。私は弁護士を通じて夫に慰謝料請求の手紙を送っていた。なんで俺がお前に慰謝料を払わないといけないんだよ。あなた、書面を読んでないの？長年浮気してたからって書いてあるじゃない。浮気？言っておくが、この前部屋にいたのはお前の後釜であって、浮気したわけじゃないぞ。何言ってるのよ。あの人、事務の石川さんでしょ。ああ、今は秘書だったかしら。え？あなたが何年も前から浮気してるの知ってるのよ。それに社長になったのをいいことに、事務から秘書に勝手に人事異動させたでしょ。実は私は浮気の疑いを持ち始めた時にすでに調査してもらい、証拠をつかんでいたのだ。ホテルから腕を組みながら出てくる様子、車の中でのキス写真、証拠は揃っている。私は愛人の顔もはっきりと分かっていたから、退院した日に家にいたのは浮気相手で長年の愛人だということがすぐに分かったのだ。なぜそれを。あとは俺の両親の施設費用だってどうなってるんだよ。お前が支払いに使ってた口座に金が入っていないって連絡が来たぞ。ああ、やっぱりその話絶対にしてくると思っていたわ。お前、俺が渡した金を使い込んでいただろ。何言ってるのよ。使うも何も、あなたがくれる生活費なんて全く足りなかったわよ。施設費用は毎月20万なんだから。これからはあなたが支払いをよろしくね。あっ、20万って冗談だろ。じゃあお前はどうやって今まで施設費用を払っていたって言うんだよ。私が稼いだお金ですが何か。お前、母さんみたいに頭でも狂ったのか。お前、専業主婦で全く働いていなかったじゃないか。何も分かっていないのね。ああ、私はあなたが家に帰ってこない間ずっと働いていたのよ。ああ、一体何してたって言うんだよ。イタリアンレストランよ。もしかして。そう、父が残してくれたあのレストランよ。あそこはもう畳んだんじゃ。
一度は閉めていたけど、売却する気にもならなくてね。それでお父さんたちの施設費用が必要になるって時に思い切ってカジュアルイタリアンのお店にしたの。実は私は夫が家に帰っていない間、ずっとレストランのシェフとして働いていたのだ。正直開業については迷ったが、もともと父親を手伝いたいと考えていた私は調理免許を持っていた。だからそれを利用することにした。しかし20万円もの施設費用を捻出するためには、なるべく人件費を削減しなければならない。そこでより小規模にしてカジュアルイタリアンにして、昼間も夜も誰でも気軽に入れるようにしたのだ。開業においては父が残してくれたわずかな遺産を使い、最初は赤字が続くこともあったが、幸いオフィス街が近く、私の料理も美味しかったことからすぐに評判になり、一定のお客様を獲得することに成功した。こうして私はなんとか義両親の施設費用を捻出してきたのだ。この男は私がお店を始めたことも、日中に働いていることも何も気づかなかったのだ。離婚するとなれば、もうすべての責任は夫にあった。どうせ小さな店だろ、きっとそのうち潰れるさ。言っておくが、慰謝料なんて絶対に払わないからな。弁護士を雇って絶対に拒否してやる。そう怒鳴ると夫は電話を切った。彼は私が義両親の施設費用を頑張って支払ったことに対して何もお礼を言わなかった。まあいいでしょう、あの人にはまだ隠していることがあるんだから。一体どうなることやら。私は一人でそうつぶやいた。一週間後、また夫から電話が来た。おいお前、一体何をしたんだ。何が何で俺が社長を解任されなきゃならないんだ。とうとうそうなったか。何言ってるのよ。会社で決まったことなんでしょ。私には関係ないわ。嘘だ。父さんがお前に聞けばわかるって。あ、もしかしたら、お父さんから譲ってもらった株のこと？それだ。それをどうした？あなたの弟さんに譲ったのよ。あ？なんだって？実は私は夫と離婚するにあたって義両親にきちんと話をしに行った。夫のことを頼むと言われていた手前、勝手に離婚できないと考えたのだ。義父には浮気のことや施設費用の支払いについて今まであったことをすべて正直に打ち明けた。するとこんなことを言ってくれたのだ。愛子さん、本当にすまなかった。息子ばかりか、私たちまで世話になってしまって。いえ、お父さんやお母さんには本当の娘のようにしていただいて感謝してるんです。でも、結婚生活はもう続けられそうにありません。ああ、もちろんだとも。私も妻も、愛子さんには幸せになってもらいたいと思っているんだ。それでは、夫との離婚を認めてもらえますか？ああ。じゃあ愛子さん、役に立つかどうかわからんが、今まで息子や私たちがかけた面倒のせめてものをお礼に、会社の株をもらってくれないか？え？話を聞く限り、あいつには到底譲れない。だから愛子さんに私の持っている株を譲る。それをどう使うかは君次第だ。そう言って義父は会社の株を譲ってくれたのだ。夫の会社は小さいながらも株式会社だ。社長を退いた義父は会長となって過半数の株を有している。そのため、正直会社の決定事項は大株主である会長の一声でどうとでもなる。そしてその株は全て私の元に来たが、私は会社の経営にまで今まで一切関与していない。ということで、会社をよく知る真っ当な人物に渡すのが一番と考えたのだ。それが義弟だった。義弟は夫とは違い、真面目な性格で家族を大事にしている。
会社でも有能だという話を聞いており、彼に譲るのが一番と考えたのだ。聞けば義弟も夫の会社内部での仕事ぶりにかなり参っていたようだ。というのも、愛人の人事異動はもちろん、他の社員への横暴な態度がひどく、社長としての信頼がなくなっていたというのだ。そのため、いざ解任の議案を持ち出したところ、役員一致で決まったとのことだ。事態を何度か理解したのか、夫は小さい声で言った。さあ、俺が悪かったよ。どうにかしてくれよ。何言ってるの。無理に決まっているでしょ。俺は仕事がないんだぞ。お前が請求する慰謝料なんて無理だ。許してくれ。ようやく夫が私に謝った。今までの苦労がちょっとは報われた気になったが、だからといって許す気にはならなかった。何言ってんの。あなたなら自宅でも売却すれば慰謝料ぐらい払えるでしょう。それが、実は数年前に株で大損をしてるんだ。借金がでかいんだよ。父さんの遺産がごっそり入れば、借金なんて消える予定だったのに。それで父さんに金を借りに行ったら、とんでもないことを言いやがった。お前とはもう縁を切る。親子でも何でもない。金も貸さなければ遺産だってあると思うなって。どうすりゃいいんだよ、俺。この人は本当に何もかもをなくしただけでなく、借金まみれになったのだ。全部自業自得。自分のことばかり考えるからダメなのだ。ざまあ見ろって感じだね。もう電話してこないで。何か話があるなら弁護士を通してお願いします。私は冷たくそう言って電話を切った。後日聞いた話では、社長と浮気をしていたことがバレた愛人は会社を逃げるように辞めていったそうだ。そして解任の内容が内容だけにクビではなくても、夫は会社にはいられなかっただろう。会社からも去り、お金も女もなく残されたのは借金と慰謝料の支払いのみ。家を売却しても株で大損した分の借金もあったため、手元には何も残らなかったようだ。そして今ではコンビニでアルバイトをしながら何とか生活費を稼いでいるようだ。すでに年齢は40代後半で、自分の会社以外で仕事をしたこともなく、あんな大げさな態度を取る人物だ。年齢的にも再就職は厳しいだろう。気になるのは義両親の施設費用だが、それは社長となった義弟がきちんと手続きをし、義父の貯金から支払えるようになった。私はというと、マイペースにレストランの営業を続けている。翼もそんな私を応援してくれており、自身も仕事に打ち込んでいるようだ。私は今は再婚する気はなく、お店に通ってきてくれる常連さんを大事にしながら、お店の切り盛りを頑張っていきたいと思っている。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。